うまそうな人間たちね。エスト様、オスト少しそれで申し訳ありません。急げ。は光の松。あれは寄生生物です。血のかの者を守る盾となれ。
敵を撃て。我が敵を撃て。ただのまま。ボーゼル逃げられんぞ。ぐわっ。我が敵を撃て。灼熱の炎で全てを飲み込め。まだまだ上を目指しの者の剣となる。まだまだ強くなるぜ。
べきことは